3分でわかる金ヶ崎の戦い。3、模索した結果、織田信長は壱岐のルートのさらに西にある朽木という地域を通ることにします。この朽木という地域が浅井氏の支配下ではなかったからです。交渉の末、朽木を支配する朽木も十綱は信長の通過を許可。信長は何とか京にたどり着くことができました。京へたどり着いた信長ですが、近江の国の状況は悪化していました。南近江から逃亡した六角氏が復活していたのです。これにより、京から岐阜へのルートが断たれていたのです。信長はルート確保のために、稲葉一徹を近江の国に派遣しました。一徹は六角氏が起こさせた一揆を蹴散らして、ルートを確保しました。ルートが確保されたことを知った信長は京を出発し、なんとか岐阜にたどり着くことができました。